どうかお力添えを。カトン大炎山。こんな場所にお呼びしてすみませんでしたの。あとはゆっくり休んでくだされ。ペイン、お前は一体何者なんだ。なぜだ、なぜお前がリンネガンを持っている。かつての弟子の一人があの中にいます。ただその子はあの目を持ってはいなかった。いや、むしろわしの知るナガトとは違和感がある。もしわしがただ勘違いをしているだけで、あのナガトが偽物だとしたら、本物はいない。メイさん、千里の道も一歩からと言えたろう。これが我らの一歩目。この手に今こそボルクターを。命を懸けてみる。皆軍なき兵士だ。私を信じるようにメイソンも信じろ。威勢なくして勝利は得られん。メイソン、我らロシアの民は誰よりそれを知っている。鋭角には何ヶ月もかけた。我々は止まらない。止まれビッグボス。予定より手間取った。基地の制圧にな。私が持ち出した技術とお前が提供してくれた土地と資金、我々セントルだけではこうも早く結果は出せなかったはずだ。裏切る。そもそも我々は敵同士ではないか。私の同志たちがカンパニーのために働くとでも、堕落しきった資本主義者たちに忠誠を尽くすとでも、我々が核を撃つのではない。お前たちアメリカ人が我々の同志キューバに核を撃つのだ。この死に損ないがやりやがった。まさかこんな女が今世間を騒がせている連続殺人事件の犯人だったとはな。どうして柴田組の関係者ばかりを狙ったんだ。ん？何おかしなこと言ってるんだ。なるほど、なかなかいい女だ。これなら男は色仕掛けに引っかかるってわけか。俺はな、どうしてこの女がうちの連中を殺して回ったのか知りたいんだよ。この女の色仕掛けがどこまでのもんか試してみたいもんじゃねえか。イルベルト、主であるわしに本気で逆らうのか。今なら許してやる。わしの元に戻ってこい。資質など王には無縁。王は生まれいずる時より王よ。そうだ、それがわしの権利だ。精霊も今に支配してみせよう。民が悩むなど当然。貴様らに安穏と生きる権利などない。わしのために命を費やせ。それがわしの民たる者の使命だ。少佐。諸君、その前にこんな打撃を受けたことはなかった。じっくり時間をかけて話し合え、そして必要なら祈れ。とにかく彼らの無念を晴らさなければ。詳細は MRT だ。あの爆弾は南の国境に向かっていた。それを止めるために高い代償を払った。だがその代償は皆覚悟の上だ。死んだラミレスもアレンもマギャンもヘインズもそうだ。次は我々だ。タージェントに雇われた殺し屋ということか。いい運動になったぜ。メチャル二等兵ジョナサン・アイアンズ、ウィルの父親だ。お気遣い感謝する。君は息子の親友だった。君たちが払った犠牲は大きすぎる。残念などという言葉では済まない。メチャル、君にチャンスをあげたい。ここは最新鋭の軍事施設だ。アトラスは世界最大の常設軍だが、いかなる国家にも所属しない。政府のように自らの能力を隠しはしない。我々は政策ではなく武力を売る。金で雇える超大国だ。
とはいえ破壊だけが取り柄ではない。我が社ではインフラ整備事業なども韓国、アフリカ地域で手掛けている。その通り、大法官閣下。本件を協議にかけることを提案します。ああ、バレット卿、ダングラス卿、それに私が。インド連合会社が誇る最高傑作ですよ。快適で優雅な空の旅をお約束いたしましょう。聞こえてますね。声がうまく出せませんか。さて、これからあなたの状況を説明します。落ち着いて聞いてください。次のニュースです。あなたは9年前重傷を負いました。大きな爆発で救出された時、あなたの体には108個の破片が刺さった状態でした。金属片だけではなく、人の骨や歯までもが体内から摘出されたと。それが外に漏れた。あなたは世界中から狙われる。今すぐ顔を変える必要があります。そうでないと生き残ることはできないのです。言ってくれるね。一義者の正体見たり化けたりしよう。誰に乗じて旧武田領を平らげようって腹かい。そうです。徳川に作ってのも悪くない話かね。家康は信玄公も一目置いたほどの物の札。器は確かさ。秀吉に並び立ち天下を競うのは役御さんとも言う。そいつだけはごめんこうむるね。徳川につくのは構わんさ。だが上田の城は渡せん。上田はこの正幸が親方様から託された城よ。この正幸が親方様の思いを継いだ約束の地よ。ほう、よくここまでたどり着いたな。大したものだ。貴様らは堕落した人間どもとは違うらしい。だが遅かったな。全ての準備は整った。あとは常磐の大蛇を目覚めさせるだけだ。私は数万年前からくり技術を生み出した科学者の一人、鬼常磐の大蛇を持って愚かな人間の戦争を終わらせようとしたのだ。人を争いに駆り立てる怪物、歴史を破壊することによってな。今使命は解かれた。私は鬼となってこの地のあらゆる歴史を破壊する。見事だ。その大胆さに勝る美しさよ。ブラオユス、下がれ。皆外へ。協議が終わって呼びにやるまで待つがよい。双方からよく話を聞かねばなるまい。僕を手にした神だった。私はこの50年で一体何を成し得た。二人でなら彼以上のことができるわ。はあ、何？プトレマイオスめ、フラゴイウス、来い。ここに偉大な王がいる。弱ってはおる。プラン B と行く。これは何の真似じゃ。長きにわたる確執の協議終わりじゃ。若き生命力と経験で得た知恵、絶妙なペアじゃろ。僕たちちょっと一休みじゃ。交代しろ、エレクトロ。こやつに勝ち目などないわ。よう、ジャック・スパロー、迷子になったのか。教えてやろう。お前の持ち場は船底だ。スパロー、箱をよこせ。よそ者は引っ込んでろ。お娘が女が相手だろうが手加減せんぞ。若造、忘れたのか。俺は心のないけだものだ。愛か、愚かな気の迷いだ。そしてまた、いとも簡単に引き裂かれる。いやー、お見事、お見事。ああ、なんと麗しき自己犠牲の精神。これが光の心を持つ者のなせる技というやつか。単純明快。自己犠牲はやめとけって話。
それはお前が特別な存在だからだろ。普通の人間はそうはいかないんだよ。やっぱりキーブレードが使えないとダメか。じいさんから受け継ぐ役職になってた。それでこれまで協力してきたって話。ありがとうサム。過去とつながることで様々な手がかりが判明したよ。大丈夫だ、今帰ってきた。時間はある。君に強い抗原抗体反応があったはずだ。そうだろ。それもあるが、その他にも理由があるんだ。彼女の体内から大量のカイラル物質が検出された。それは君の体やスーツの表面に付着しているのとは訳が違う。あらゆる細胞内から検出され、しかも細胞活動は止まってる。君があそこで会った BT は特殊だった。デッドマンの推測は正しかった。これはママの遺体と同じだ。愚か者め、死ぬがいい。行くたび見てもいまいましき光よ。皆様、ロンドンが奪われちまった。心配ご無用。こんな時には彼が適任。この状況の打開に最適なのは切れ者のスーパースパイ。あれも。ならば仲間を勧誘しよう。予想外な人選も面白い。探し出せ、ようこそレジスタンスへ。ウォッチドッグスレギオン。